私はシングルマザーでして、息子に夏休みの思い出を作ってあげたいんですが、もう全く休みが取れなくて、実家の両親は高齢で、しかも遠方で、近くに頼れる人がいなくて困ってたところ、銭湯のご主人からこちらのことを伺いまして、息子もこちらのことを存じ上げているようで、ここがいいと。今日一日お願いできないでしょうか。いやどうでしょう、小さいお子さんのお世話はやったことなくて。お任せください、できることなら何でもやります。それが探し屋旅クラゲですから。勝手に話進めんな。社長、お困りの方が目の前にいらっしゃるんですよ。我が社は入り込みできる状態ですか。僕、お名前は高太郎です。迎えに来るからね。うん、あとよろしくお願いします。はい、行ってきます。どうすんだよ、小さい子の世話なんてやったことねえぞ。一日くらい大丈夫大丈夫ねえ。小太郎くん、こっちどうぞ。お母さん忙しいんだね。うん、お母さんいつも忙しいの。本当はもっと一緒にいたいんだけど、わがまま言っちゃいけないの。だってお母さんはお父さんの分も頑張ってるから。そっか、孝太郎くんは偉いな。孝太郎くん、今日はどんどんわがまま言っていいんだぞ。孝太郎くんがやりたいことをたくさんやろう。孝太郎くんが楽しいとお母さんは嬉しいんだ。3人でお母さん喜ばせてあげよう。うん。孝ちゃん、夏休みにやりたいことってある？あ、スイカ割りやってみたい。いいね、お兄ちゃんもやったことないんだよ、ジャパニーズスイカ割り。はい、マッキーさん、スイカ買ってきたよ。なんで俺が買いに行くんだよ。行くなら平社員のお前だろ。またブラック企業の社長さんみたいなこと言ってる。こうちゃん、大きくなってもこんな社長のとこで働いちゃダメだよ。だよ、その前。よし、じゃあこの辺に置くか。うん。こっちの方が安いかな。いつの日か、ちょっと重いよ、でも確かに。あ、そう、いい感じ。はい、買ってきたぞ。あ、社長、ありがとうございます。いや、重いな、これ。追加が似合う。ありがとうございます。似合うってなんだよ。見てよ、まっすぐ。もうちょい、まっすぐ。そうだ、よし、そこで。見て、見て。見て、見て。頑張れ。いいよ、見て。その瞬間のいろんな顔を見たいよ。今日はさ、どこへ行こう。 Are you ready go? 一緒にこの空を見上げて、分け合えることを感じて、ただ calling you and calling me、 そばにいるよ。僕だけじゃ描けない夢を、君が鮮やかに彩った。今 go your way and go my way、 信じてられるんだ。 So stay with you and stay with me、約束はいらないよ。ああ、関根さんとこの散歩行ってくるわ。もうそんな時間？あ、そうなの。こうちゃん、動物好き？好き。じゃあ3人で行こうか、ワンちゃんのお散歩。行く。ダメだろ、一応お客さんなんだから。社会科見学、社会科見学ねえ、こうちゃん。うん。何事も体験だ。体験だ。こうちゃん、今日は社会科見学でお手伝いしてるんです。まあ偉いわね、こうちゃん。
仲良くしてね。すずちゃんです。ちょっと重たいかもよ。大丈夫？はい、お願いします。まるでライクダサエカをくれる自由なままでキープの目が離せない。語り合うわけじゃなくて自然と互いに響く Always Cause you're the one that you know。 一緒に見上げたあの空がどこまで続いていたって。ただ Calling you and calling me すぐ隣で僕が手を伸ばす。おい、でかいの開けたぞ。あ、食べたいっしょ。はいはいはい、はい、こうちゃん。え、なんで、はい、うん、おいしい、うん。嵐みたいだったな。なんだかんだマッキーさんが一番楽しそうでしたね。そんなことないよ、仕事仕事。あー疲れた。わあ。何？マッキーさん似てますね。そうか、そっくりですって。内面がにじみ出てる。こうちゃん天才かもな。あれ、親バカ的なやつですか。うっせえな。ほら、明日の仕事の準備は。あ、これからっす。そうか、今日で健太の夏休みも終わりだからな。え、十分楽しんだだろ。それはマッキーさんの方じゃないですか。勝たせ勝たせ。もうちょっと夏休みにしましょうよ。もう十分だろ。給料やらねえぞ。え、給料やらねえぞ。うん、ブラック企業じゃないですかそれ。ブラックじゃないから。働かざる者食うべからずか。働いてますってちゃんと。え、これも捨てちゃうんすか。もったいな。しょうがないだろう、あの車だぞ。荷物よりも生活空間の確保が最優先だね。よいしょ。ほら、仕事じゃないんだから。できなきゃやるやつか。さっさと捨てる。これは残しでいいっすよね。それは持ってくか。全然ね。よいしょ。よし。ケント、忘れ物ないよな。大丈夫っす。ゆら子たちにもバッチリ場所を作ってあげたんで喜んでます。よし、じゃあ行くか。行きましょう、出発。次の依頼って何でしたっけ。行けばわかる。